それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは年下のお相手との恋の行方について見ていきます。今回も4択占いです。それではよろしくお願いします。はい、ということでもうぐっと寒くなりましたね。私もついに長袖になりました。とっても寒いので申し訳ありません。少し震えています。はい、では申し訳ありません。行っていきましょう。まず、今回はお相手が年下ということで、あなたが年上ということで見ていきます。まずは2人の関係性、バランスっていうところをもらっていきます。はい、タロットカードすべて正位置採用です。モダンウィッチタロットさんからもらっていきましょう。まずは切らせてください。タワーが出てきていますね。今のところ全部大あるかな。お相手、ワンドのもうね、ここのカードでアドバイスとかももらっていけます。助教皇。1番さん、大きいですね。ペンタクルクイーン。はい。なんだろう。ちょっと価格確認しますね。はい、お待たせしました。ということで、今回も価格を少しアップにしてあります。では見ていきましょう。まずね、気になるのがこのタワーですよね。ここお相手を表す軸なんですけど、お相手のところに何かあったのかなっていうのは出てきています。そしてここね、かなり大きいかな。慌ただしい。今2人の関係性を見ているので、お相手から見てもあなたが年上の女性っていうのがちゃんと映っています。つまりは一人の異性として認識しているよっていうことですね。そこは確かに言えます。ただし今お互いの考えていることっていうのがまたちょっと違うことをお互いそれぞれ考えているのかなっていうところは出てきています。お相手にとってあなたは年上の、異性であって頼れる上司のような、同じ会社の中だとしたらあなたが上司や先輩っていう立場でお相手を導いてくれる、包み込んでくれるような関係性っていうのが出てきてはいるんですが、ちょっとねお相手気になるのでルノルマンカードで補足もらっていきましょう。あなたの方は、お相手と仲良くやっていきたいとか、立場とか年齢の垣根を越えてっていうところで出てきています。2人とも大きなことは考えてはいるんですけど、ちょっと向いてる方向が違うのかなっていう感じは少し入ってきています。片思いだと思うんですね。お相手のタワーの詳細、お魚のカード。一部では年齢のことを気にされている方もいるかも。年齢というか積み重ねてきたもの、経験値っていうところかなと思います。年上年下とかじゃなくて、積み重ねてきた経験が違うとか、あとそのお相手の中で軽く、カルチャーショックのようなものを受けているっていうのが出てきています。経済的な面もそうかもしれないし、どうでしょうね。ヘビ。はい。あなたの方がお相手の方によく絡みに行ったりとかしていますかっていうのが出てきています。
蛇だからね絡んでる。あとお金の問題っていうのが入っています。両方通して言えるのはお相手の方がそれをよく気にしている。仕事上のお付き合いがある方っていうのはその会社の中のお互いの立場だったり、そうですね、お付き合いっていうところでそれを超えていけないっていうところでお相手のところでガンと来ているのか、あとは自分の方が経験値積み重ねてきたものがお互い違うので全く違うっていう風にお相手の方で感じてるかもしれない。そしてあなたから猛アタックを受けてる可能性もあるかもしれませんね。もし今あなたが積極的にお相手に働きかけてるとするんだったら、それはきちんとお相手に届いています。だけどそれを受け止めてどう答えていこうかなっていうのはまた別の話ですっていうのは出てきてます。でもお気持ちはちゃんと伝わっていますよ。もう少しじっくりと慣らしていく感じがいいのかなっていうのは出ています。嬉しいですよね。お相手に会ったりとか声をかけてもらうと嬉しいですよね。嬉しい気持ちになりますよね。そしてやっぱり異性として感じてほしいなっていうところはありますし、あなたは実年齢よりも若々しいというか、何歳であれ、何歳であれみずみずしさを感じるんですよね。なので実年齢よりも若く見られたりとか、あとはそうですね、元気いっぱい活力があるとかね、そのように見られていると思うんです。あとは猛アタックを受けているんだけどどうしようかなっていうところもあるので、ダーウィッチさんに少し聞きましょうか。2人もう少し育んでいく時間を持ちましょうとかっていうところを落ち着いて取り組んでいきましょうっていうところがアドバイスとして入ってるんですね。まだこれから育んでいける可能性すごくあるので、まだこれからっていう感じもするんですけど、お相手もちょっとねワンドのキングさんが入ってきています。やはりまだその社会的地位だったりとか、自分にはまだ足りないものがあるとか、または壁を感じていたりとか、同じ職場じゃなかったとしても自分がリーダーシップを取っていくにはまだ経験不足なところがあるんじゃないかっていうところを本人が感じています。それほどまでにあなたってお相手から見たら大きな存在なんです。存在感が大きいっていうところですね。今現在恋をしてるかどうかっていうところで少しちょっとそこは待ってねっていう感じで出てきています。この後ね深掘りしていきますので、今の2人の関係性においてお相手の中で少し考えたいなって思うようなことだったり、何かね思うようなことが出てくる。金銭的な面、もしくは経験値、あとはあなたからのアプローチに対しても何か思うところがあるみたいです。2人の関係性としては、そうですね、中身までよく潜って関係性を育んでいくことっていうのが出てきています。まだね外側でしか見えないものっていうのがあるので、あなたが例えば深く知っていこうと思って突き進んでいけば、今のお相手ってもしかしたら引いちゃうところがあるかもしれない。理由も後でね深掘りしていきます。だからあなたからしてみたらうまいバランスでやっていきたいんだけど、どうやってやっていったらいいんだろうとか、とりあえず勢い任せで勇気を持って一言声かけてみたんだけど、そこから先仲の深い関係性に発展していかないとかっていうところもある。まだお互い本音を見せ合っていないとか、向いているところが違う可能性もあるので、もう少し見ていきましょう。だけど焦らないでください。今そのお相手の中で何かしらの変化だったり受け取っているもの、訪れていることがあるんですけど、でもそれも踏まえた上で焦らずに今取り組んでいきましょう。今落ち着きが必要な時です。そんなアドバイスも入っています。もっと時間をかけて育んでいくことっていうのが出てきていますね。外側からゆっくりと攻めていきましょう。まだこの人にはストレートは効かないかもしれません。まずそのお相手のタワー、そうですね、例えば恋愛に対してまだ前向きになれていないとか、恋愛そのものにね、もしくは
そうだな、他に好きな人がいるとかではないので、まだ2人の恋愛が深まってない、深い仲にまだなっていない、まだパブリックな関係性からプライベートまで発展していないので、もう少し2人の関係性に栄養を与えていくといいんじゃないか、急ぎすぎずにっていう時間をかけましょうっていうのがあるんですね。何か急いでいる理由があるのかもしれません。あなたの中に。どうでしょうか。もう少し、自分らしさを押し出していきたいんだけどっていうところがあなたのお気持ちでもあると思うんですね。でもこのお相手がもともとあんまりお互いの個性が強すぎて、もう少しねもらっていきますね。まだ見えてきていないことがあるんじゃないかなと思います。2人の相性、ちょっと待ってくださいね。でも相性としてはいいです。2人の長所をお互いがちゃんと見て向き合っていけば伸ばし合っていけるような関係性なのでいいですね。なんか揃っている感じだから、向き合って気持ちが揃えばそこから交際に発展して、そこから末永くやっていけるとか、まだまだこれから変わっていく、まだ見えてこないものとかも今現在あるから、しっかりとお互いが見ていく関係性にまずなることっていうのが出てきています。まだあなたの中でも始まったばかりの恋とか、お相手とまだ浅い関係性だったり、そしてお相手にまだ知ってもらえていない自分の素の部分とかっていうのもあるんじゃないかなと思います。お互いがね、これから大きく変わっていく、まだまだ可能性が十分あるので、今ここでね、なんかお相手等出てるしうまくいかないのかなとか、そういうね早いうちに判断しないでねっていうのが出てきています。なのでもう少し深く見ていきましょう。ここ相性がいいのでお二人はいいですね。なのでまだまだ見えないこととかもあるのを、それをまずクリアにしていけるような関係性にまず持っていきましょうねっていうのが出てきています。では次見ていきましょう。今2人のバランスを見ていったので、お相手が言えていない本音ってどんなところっていう、さっきね等も出てきていたので、もう少し深く潜っていってお相手の本音っていうところをもらっていきます。それではこちらのタロットカードからもらっていきましょう。まだお相手が出していない本音についてもらっていきましょう。焦点としてはあなたに焦点を当てて、お相手から見たらどう見えているのか、何を考えているのかっていうところをもらっていきます。ちょっと画角がいっぱいかもしれないですね。はい、これでもらっていきますね。ではめくっていきましょう。ちょっといっぱいいっぱいな感じも画角がねしますが、見ていきましょう。お相手ソード4番ムーンのカード、ジャスティス、カップのナイト、ソードのページ、ワンドの5番、そして太陽のカード。ということはお相手の本心としては前向きに捉えてください。最終的に太陽で終わっているので、見えてこなかったものが見えてきたりとか、今うまく進んでいないとか深い仲になっていなかったとしたら、これから仲良くなっていく可能性がすごくあるし、仲良くなっていけるっていうのが出てる。お相手の中でも結果的に前向きに捉えていくので、今の現状とかもね見ていくんですけど、結果としてはここだから、今何かがあったとしても、そして
今あなたの中でとかお相手の中でああだこうだとかいろいろあるかもしれないけど、最終的にここになっていくから、まずはここに目指して取り組んでいけることを取り組んでいきましょうねっていうのが出てきています。そしてまだ見えていないって、お相手から見たらあなたの素顔とか本心とかまだ見えていないものがあるっていうのが出てきています。時間かけてゆっくり知っていきたいし、自分の気持ちの整理もしたいって。自分の気持ちの整理っていうのは落ち着いてゆっくりと仲を育みたいっていうこともそうだし、まだちょっとこれお休みのカードがね入ってるので、そうだな、恋愛に対してまだこれ過去ね、お相手があんまり恋愛に対して乗り気じゃなかったり、自分の気持ちをもともと見せなかったり、積極的じゃないような感じがする受け身の方っていう感じですね。で、受け取ってじっくりと相手のことを分析してっていうタイプかな。なんかすぐ着火して燃え上がるような恋っていうよりは、深くお相手が深くあなたのことを知って、そして好きになっていくっていうような関係性だけど、深く知ってしまえば2人は相性がすごくいいから意気投合し合えるとか、共通点が多かったりとかっていうのもあるので、ただこの方すごく精神的なものを求めている可能性があるかなと思います。これから先仲良くなっていけるかとか、自分の本心を見せていけるかってところで、この人はあなたのことをよく見ている、今よく見て調べてメモしたりとか、そうですね、書き込んだりとかしていて、今ジャッジしているようなところがあるので、自分自身の気持ちもそうだし、好きか嫌いかとかはっきりしたいとかじゃなくて、自分が今恋愛できる状態でいられるのかどうかっていうことも整えたいっていうのもそうだし、あなたのことをまずちゃんと知っていかないと、そこから好きっていう感情がまだ芽生えていかないっていうところがこの人のスタイルなんですよね。何も知らない状態でときめくことができないような人だから、今は時間をかけてお互いまず深く知っていく、そこから始めるよっていうことがさっきのアドバイスで入ってきていました。もしかしたらこの人のスタンスを乗り越えて、あなたがお相手にアプローチした可能性もあるかな。それで少しびっくりしているところはあるんだけど、どうかな。もしくは同じ会社の上下関係があるとかね、つながりがあるんじゃないかな。まだ社会的な立場から一歩先へ進めていないような感じは入ってきていますよ。でもこれからお相手はゆっくりとでもあなたのことを知っていくだろうし、プライベートな時間でまず詰めていこうっていうのが入ってます。だから今そうだな、同じ会社の中の関係性でそこから先へ進めないのであれば、まずプライベートな連絡先を交換する、まずそこから始めましょうって。例えば連絡先知ってるよっていう方だったら、プライベートの中を育んでいくことを次の目標にしてって、まず連絡先、次はやり取り、それが日々続くようにっていう感じで順序よく深めていってください。この人はその方がいいみたい。まず直近の目標としては、プライベートな連絡のやり取りをし合えるようにする方法、やり方、まずそこから取り組んでくださいっていうのが入ってきています。はい、そして次見ていきますね。お相手の、そうだな、まだちょっと警戒心があるから、そうだね、やっぱりそれを潜っていくことっていうのがそうだし、まずこの人の本心として、いろんなね意見を出し合っていく、この人の気持ちの中なんだよね。周りの人とかじゃなくて、この人の中に5人の魔女がいるって思ってください。心の中にね。で、そしてこれがいいんじゃないか、あれがいいんじゃないか、いやこうなんじゃないか、ああなんじゃないかっていう感じで、それぞれがこの人の心の中で意見を出してるんですよ。どの意見採用しましょうか、みんなで良い意見を持ち合いましょうみたいな、その人格がいろいろいるっていう風に考えるとイメージしやすいかもしれないです。リーダー的な人格もいれば、私こう思うの、いや私はみたいな感じで、さあみんなで会議を行ってここから答えを出しましょうっていうのが今のお相手の本心。
だけど前向きに今話し合いが彼の中で、お相手の中で行われているので、どうすればより良い方法になっていくのかとか、あなたが深く潜ってきた時にどう受け答えていけばとか、どうやってやっていけば深い中にお互いになっていけるのかっていうのを前向きに検討してくれてるし、考えてくれてるところはあるんですね。そうなんですよ。前向きに考えてくれています。まず警戒心を解いていくことが出てくるでしょう。なんかね、具体的なアドバイスとして、この人の趣味を、探っていきましょう。今もう知ってるよ。彼は音楽が好き、彼は読書が好きとか、私はお相手の趣味を知ってるよっていう方は、そこをアプローチしていきましょう。そこをめがけてね、好きなものを共有し合う、貸し借りし合うとか、それをネタにしてくださいっていうアプローチ方法が入っています。そしてお相手の本心、そうだね、恋愛したい気持ちが高まってきてるので、なんか過去はあんまり恋愛に対して前向きになれていなかったりとか、ちょっとねマイナスに考えていたり、マイナスというか、そうだな、あまりいい出会いなかったような感じがする。きらめきがこの人の中になかったんだけど、これから先めちゃくちゃきらめいてるでしょ。だから深く知っていけば、あなたに対してきらめきを感じてくれるんだよね。相性がいい。ただまだ見えていないことがあるからっていうのはカードは出てきている。だからどんなアプローチをしていくのかっていうと、まずプライベートな連絡を取り合うこと、その次は相手に自分のことを知ってもらうこと、そして相手の好きなことを知って、そこをめがけて集中的にアプローチしていくこと。相手が何が好きなのか、食べることが好きだったら、まず食事の話、美味しいものの話とか、お店の話とか、グルメなことを取り入れて話題に持ち上げていって、その後にじゃあ食事行ってみるとか、もっと深いところに進展させていく。これはあなたが積極的に働きかけた方がいい。だけどちょっと間違っちゃうと、この人は順序っていうのを大切にしているから、軽いノリでウェイっていう風にまだ慣れないっていうのがあるのね。多分それはこの人の持っているものっていうよりは、2人の今の関係性なんじゃないかな。今の表向き見えている2人の関係性で、まだ相手が気軽にウェイってできないような間柄なんじゃないかなっていうのが出てきています。もともとこの人は受け身なんだけど、その恋愛においてはね受け身なんだけど、人間的なところで言ったら陽の人なんですよね。陽キャなんですよ。恋愛は奥手だけど陽キャな方だから、友達とかだと多分気軽にウェイってやったりすると思うんだけど、それがなかなかできない関係性なんじゃないかなと思いました。社会的な自分を保ってなきゃいけないような関係性、あなたとこのお相手っていうのは同じ会社の人かもしれないし、その立場のある方ですよね。先生と生徒とかお客さんと店員さんみたいな感じで、ある程度自分の社会的な顔を出しとかないといけないような間柄っていうのが出てきています。それを壊して中まで潜っていくのって相当今大変なところなんじゃないかなっていうのがあります。ただあなたとしては進んでいきたいですよね。ポジティブに考えて、もっとね明るく良い関係にしていきたいと思ってるし、もし自分が言えていないこととか、まだ見せていない素顔があるんだったら、もうどんどんと見せていきたいっていうあなたの積極性っていうのが出てきていますから。ただ個性が強いんだな、あなたの方が。お相手も個性強いけど、あなたがものすごく個性が強くて、今その個性の強さにお相手が押されてるような感じが します。はい、そうだね。だけどこことてもいいアドバイス具体的に出してくれましたね。どんな手順を踏んでいったらもっと深い仲になっていけるのかっていうところで出てきてくれています。本当に個性が強い。だけど協調性があるからね、自分の思うように進んでいきたいっていう自由奔放なところもあるんだけど、協調性もあるからちゃんと相手の顔色を見たりとかもできるんですよね、あなたの方が。ただちょっと金銭的な面なのかな。魚のカードっていうのはお金のカードなので、お相手の中で今ちょっと考えてることっていうのが
例えばあなたとの経済的な差だったりキャリアの差だったりとかね、もっと自分頑張んなきゃいけないんじゃないかなとか、この人の中では急いでるみたいな感じもするんですよね。急いでるって何にっていうのは恋愛じゃないような感じだけど、状況的に今自分が追い込んでやらなきゃなっていう感じもするし、どちらかというと今社会的にちょっと自分が頑張んなきゃなっていうところにいるのかなっていう感じがします。ただ時間をかけて育んでいけば、これから仲良くなっていくからね、ちゃんと深く仲良くなっていけるし、相性がいいからお相手の中であなたと一緒にいると楽しいとか、そうだね、気持ちの共有とかし合えるともっとぐっとなんか深まっていくよっていう風に出てきてるんですね。相性がいいって向こうが感じてくれれば、そこからぐっと縮まっていくのが早くなってくるし、ここキラキラ輝いていくから、そうもともと相性がいいのでね、あとはゆっくりと今まだ時間かけましょう。まだ浅い関係性なのかなっていうのが出てきています。はい、恋愛に対してはこの人今慎重ですね。もともとそうなのか、ただ素顔の面ではちょっとウェイっていうところがあるので、だからそこを引き出してあげるというか、それはでもその関係性によっても変わってきますよね。相手とあなたの関係性っていうのがあるので、どうしても社会的な顔っていうのを残さなきゃいけないお相手だったら、プライベートの中に持っていくまでかなり時間かかる可能性はある。だけど最終的には大きな喜びを2人で分かち合うような、お相手の気持ち的にはすごく喜びに包まれているようなカードが出てきたから、ここにたどり着いていくために時間かかるかもしれない。だけど取り組めば絶対結果出るよっていう風に出てきています。ただその取り組む順序とかね、かける時間とか育み方っていうのはこだわってやっていきましょうっていうのが出てきました。では次見ていきましょう。あなたからアプローチしていったらお相手の反応どうなのっていうところでもらっていきます。これはルノルマンでもらっていきます。もしあなたから誘っていったら、というかもうすでにカードがあなたからそのように持ちかけた方がいいよっていう風に出てくるんですね。その方がお相手も答えを出しやすいというか反応しやすい。だけど今なんだろうな、あなたの方が積極的にグイッといったわけではなさそうだな。まずあなたから、働きかけたらどうなるのか、お相手はどんな反応を示してくれるのかっていうところでもらっていきましょう。でもいい感じなんじゃないかなっていうのが出てきます。でもちょっとだけお相手のガードっていうのがあるから、そこを柔らかくしていくのがいろんなやり方あるかもしれないね。溶かしていくのか、温めていくのかとか、少しずつ崩していくのかとかね、いろんなやり方があるかもしれないから、そこを見つけるまでに、ピタッとはまるまでにちょっとだけ時間かかるかもしれないけど、前向きに考えていきましょう。あなたの思いが伝わるからね、ちゃんとお相手に届いていくから、じんわりとにじませていくのかとかね、いろんな技法やり方っていうのがあるから、あなたの中でも模索するんじゃないかなと思います。ただ動いていけばこのお相手変わってくれます。あなたから動いた方が伝わりやすいでしょう。恋愛モードに切り替わってくれる可能性が高いですね。はい、このように出てきています。ただしそのお相手のトーンのところがまだここまで読んできてもまだちょっとねトーンの、ところがね、内容がまだはっきりと全貌が見えてこないんですよね。ここね、あなたから働きかけていくといいよとは出てきているんですけど、もしかしたら例えば同じ会社にいるとするんだったら、お相手とね、あなたが同じ会社にいるんだったら、あなたとお相手の2人きりじゃなくて他にも人がたくさんいて、なかなか2人きりになれないっていう可能性はあります。それは男女ともに
あなたやお相手の性別が男女問わず、周りにいる男女の方々って団体で動かれている可能性があるし、あとはそうだな、社会的な関係性なので、やっぱり周りにたくさん人がいるから、周りのことを考えるとなかなかね、プライベートなお誘いができないとか、連絡先聞けないとか、そういうこともあると思います。ただ金運っていう感じもちょっと入ってくる。もうちょっと見ましょう。モダンウィッチさん、今お相手に起きていること、お相手の現状を教えてください。ラバーズ、もうちょっと。ペンタクル10、もうちょっと。エンペラー、少しねカード重ねていきますね。ごめんなさい。そうだね、あなたからのアプローチとしては、お相手の心を温めたり溶かしたり、優しさがにじみ出るようなアプローチの仕方をしていくといいと思います。どこかにお誘いするのもいいでしょう。ゆくゆくはいいでしょう。ただそのお相手の今等の深掘りしてるんですけど、やっぱりなんか上司の存在だったり、周りにいる、上の立場の人とか、そういうことを気にされている可能性、もしくはご家族やそうですね、仕事、ご両親、目上の人っていうのが入ってくるので、人間関係だったら自分より目上の方、立場が上の方っていうのを気にされていて、そこで仕事か恋愛かとか、プライベートか仕事か、外の顔か社会的なね顔か、プライベートな顔かってことで、今ちょっとガツンと来てるところがあるみたい。それがもし仕事じゃなかったとして、でもな、人物カードが出てるから人物と関わってくると思うんですけど、人物じゃなかったとしても自分の地位を守るためにとか、そういうことも考えてるかも。結局一緒ですよね。社会的な地位っていうところと、あと感情的な部分っていうところと、どっちを優先させようかっていうことで今考えてることがあるかもしれないですね。いろいろありますよ。ペンタクル10なので、うまく回していかなきゃいけない社会的地位と、または自分の立場だったりとかっていうところと、選ぶっていうラバーズのカードも出ていて、つまり自分のプライベートな感情を優先させていくのか、それとも少し鎧をまとってこのようにね、皇帝のように今感情を見せない、プライベートな面を見せない、ウェイっていうね顔を見せないでキリッとした感じでいくかっていうところで、今ここちょっとねピシッと入ってる感じがするんです。でその他のことを見ていくと、そうですね、あなたとの関係性はまだプライベートな顔を見せきれていないっていうところがあるので、この方の中で選ぶっていうワードが入ってきていますね。だけど中には今なんか仕事が変わったりとか、出張が入ったりとか、移り変わりっていうのが、移動っていうのが入ってきてる可能性もあるし、仕事中心で回ってる感じがするんですね。今このお相手っていうのが自分の昇格がかかっていたり、転勤がかかっていたりとかっていうのも出てるでしょう。ご家族の問題を抱えている方もいると思います。なのでプライベートな面をセーブしてるというか、意識的にねやってるところがあると思います。なかなか壊していけない自分のこの外の顔というか、社会的な地位っていうのをなかなかそこからプライベートな顔を出していけないような社会的な地位にいらっしゃるのかなと思います。またはそのような関係性、会社は会社だからそれからプライベートに持っていけないような、ちょっと切り崩せないようなところが出てるのかなとも思います。そうね、やっぱりお相手のことを深掘りしていっても、目上の方だったりご家族のことだったりとか、または会社全体のチームワークのことを気にされていて、そこからプライベートの中にどっち選ぶみたいな感じですね。
あなたとのプライベートの中を進展させていくんだったら、ここ社会的な関係性が変わっていく可能性が高いんじゃないかな。まだ今は浅い関係性なので、深くなっていけばなっていくほどこの方が変わっていくことが出てくるんじゃないかと思います。または感情を抑えている可能性もありますね。あんまり外にとか顔に出したりしないかもしれないです。この人プライベートを会社に持ち込まないような人、一線を置くようなところがあるかもしれませんね。仕事熱心な方っていうのはあります。ただ今回ね、あなたから攻めていったら、アプローチしていったらお相手変わっていきますねっていうのはあります。ゆくゆくね、お誘いしてみてください。外出デートですねのお誘い、まだ今はまだ早いですよ。もう少し先ですね。お互いのことを仲良くなったなって感じられたら、目安にしてください。まずプライベートな連絡が取り合える、いつも取り合えているとか、毎日じゃなくてもいいんですよ。ある程度ね、頻繁に取り合えるとか、程よい距離感で取り合えるようになって、お相手の趣味の話も聞いていて、それぐらい仲良くなっていて、自分の趣味のことも伝えていて、じゃあ次どこどこ行ってみようかみたいな自然な流れに持っていくようにやってみてくださいねっていうのが出てきています。ただこの人今プライベートで今何か選択に迫られている可能性はありますね。だからあんまり今恋愛モードかとか、あなたに今夢中になってるのかって言ったら、今現在はまだ見えてこないからそうじゃないんだけど、見えてきたら全く変わってくると思います。ということで、アドバイスをもらっていきたい。だけどね、やっぱりこのお相手の今の現状とか少し気になりますよね。アドバイスもらっていきましょう。最後にアドバイスをもらっていって、人間関係かな。お相手がもし何か障害として感じるとするんだったら、その目上の人、または社会的関係性の人っていうところで障害に感じてるかもしれないですね。周囲の状況だったり。ただじゃあどんな風にしていくのかっていうところで、自分のやっぱりこの抑えられないときめきだったりとかきらめきっていうところと、社会的なところでこの人揺れている可能性がある、もしくはね今後揺れる可能性があるので、その時どっち選ぶのかなっていうのが入ってきています。仲良くなっていけば順序踏んでやっていけるでしょうっていうのが出てきています。そうね、うまくいかないこともあるかもしれないねっていうのが出てきていますよ。泣いてもいいよっていうカードが入っています。もし辛かったら辛いって泣いてもいいし、あまりあなたの方も今感情を見せられていないところあるんじゃないかな。その方が今のね2人の関係性バランス取っていけるから、本音でぶつかっていけないとか、本音見せないとか、聞きたいのに聞けないとか、連絡先教えてが言えないとか、そういうのもあると思うんですよ。で、泣くだけじゃなくて自分の感情を素直に表現することで、今お相手にそれができないのであれば、自分自身の中でそれを受け入れてあげること。泣くだけが全てじゃないからね。今あなたの中で表現したいんだけどできない、逆にしない方が今の2人にとっていいんじゃないかっていうところがあるんじゃないかと思うんですね。だから無理してお相手に何か迫ったりとか聞いたりとかしなくてもいいから、自分の中で今日この人と話ができたとか挨拶できた、嬉しいなって気持ちをはにかんでおいてもいいし、うまくいかなかったらうまくいかなかったわ自分っていう感じで自分の心の中で泣いてもいいし、自分の感情をもう少し出していってもいい。ネガティブなこともね出していってもいいんだけど、じゃあそれ相手に今ストレートにぶつかっていけるのかって言ったらぶつかっていけないと思うから、まずは自分の中で出し切って消化させていくことが今いいんじゃないかな。仲良くなっていったらいずれ気持ち言い合ったりとか、いろんな意見の交わし合いができるようになるから、その時にいろいろとね恋愛関係に持っていけばいい。今やり場のないこの気持ち、どこにぶつけていこう、
どこにもぶつけていけないから、自分の中で発散させるか、自分の中で自分の気持ちを受け入れていくかっていうところで出てくるかなと思います。柔らかく言っておいてください。あなたの魅力っていうのは心ですから、綺麗な心があなたの魅力で、いずれそのあなたの心がお相手に通じる時がやってきます。あなたは温かい光を持っている、温かい心を持っている人なんだっていう風に思っていてください。それがいい、それがいいですよ。で、温かい光を持っているんだけど、でも人間だからね、泣きたい時もあるし、イライラする時もあるじゃないですか。だからそういう時は無理しないでくださいね。相手に言いたいことも言えないし、溜まってきてるこの辛い重い気持ち、それを発散させていくやり方、いろいろ考えてみましょう。いろいろね、今ご自身の中でもこれ合ってるかな、違うかなっていう感じで不安になっているところもあると思うんですよね。このやり方で合ってるんだろうかとか、どうやってやっていったら仲良くなっていけるのかとか、まだ相手が自分に対してどう思ってるのかっていうの見えていないと思うんですよ。相手がかなり社会的な顔っていうのを前面に出してきているので、プライベートなところってあんまり出していないんですよね。だからそこを深く知っていく関係性になっていくためには時間もかかるってこともちろんあなたも承知の上だろうし、なかなか手強い壁を持っているので、さあどうやってやっていこうかって感じで時々めげそうにもなってくると思います。うまい消化の仕方っていうのがやっぱり必要になってくると思うんですよね。じゃああなたは今すごく辛くてお相手から冷たくされてるのかって言ったら、プライベートが見えなくて本心が見えないから不安になってるっていう方はいると思うんですけど、じゃあ相手に嫌いってはっきり言われたのかって言ったら多分そうじゃないと思うので、ただまだ見えていないだけなんだよね。まだまだお互いが見えていないところや築き上げられていないものがあるから、まだそこをまずはっていうところで耕すところからやっていきましょう。アドバイスとしては、今はまだ自分の気持ちをお相手にぶつけていない、ぶつけられないところがあるんだけど、自分自身の中で自分の気持ちをより良くしていくために、自分のいろんな感情を自分の中で溢れ返させていって浄化させていくこと、誰にも見せなくてもいいから自分の中で自分って今こういう気持ちなんだなってことをよく見ることだったりとか、泣きたい時は自分の中で泣けばいいし、笑いたい時は笑えばいいし、いろんな自分の感情っていうのを出してください。相手に出すんじゃなくて自分の中で出してくださいって、自分の中で抑えていたりとか、この気持ちどこにぶつけていいかわからないっていうところね、それを自分の中で消化させていきましょう。私たち子供じゃないし大人ですから、自分の中で自分の気持ちを消化していけること本当はできると思います。時には子供のように自分の家の中でわーって泣いてもいいし、めっちゃ面白いみたいな感じで言葉砕けてもいいからギャラギャラ笑ってもいいと思うし、いろんな感情を自分で押し出していってすっきりさせていきましょう。はい、ということでお選びいただいたこちらのカードからメッセージをもらっていきます。こちらはレピドライトのカードです。あなたの夢を思い出していきましょう。これがワードになっています。あなたの夢、願い何ですか？今お相手とどんな風になりたいですかとか、今現在あなたはどんな気持ちを抱えていますか？理想は何ですかっていうところをもう一度考えてください。思い出してください。そして今そのガイドブックからメッセージをお伝えします。夢の世界の力を活用してあなたの新たな面を発見しましょう。あなたの夢に現れるシンボルやストーリーは多くの情報を与えてくれます。内観を促し、自分への理解が深まるでしょう。というメッセージをいただきました。今自分の実際に見る夢の中の記憶だったり、またはあなたの心の中で抱いている思い、願い、気持ちっていうところをもう一度振り返ってみてください。夢からのお告げがあるかもしれません。このようなメッセージをいただきました。今回は年下のお相手との恋の行方について見ていっています。2人の今の関係性、バランスやお相手が言えない本音だったり、お相手がどう思ってるのかっていうこと、
あなたからアプローチしたらどうなるのかっていうのをまとめて見ていきました。この中からお受け取りいただけるところだけでもお受け取りいただいて参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、年下のお相手との恋の行方について見ていきます。今回も4択占いです。よろしくお願いします。価格をアップしていますので、価格が切れないように確認しながらやらせていただきます。よろしくお願いします。まずは今の現在のお二人の関係性、バランスっていうところを見ていきましょう。モダンウィッチタロットさん、タロットカードすべて正位置で採用していきます。1番さんの時に価格はみ出してしまったので、気をつけて確認しながらやっていきます。はい。見ていきましょう。はい。で、価格を確認しますね。価格大丈夫そうですね。見ていきましょう。お相手積極的ですね。今、お二人の仲がいいんじゃないかなと思います。両片思いに近いと思いますね。いいですよ。お相手の方から積極的に働きかけてくれてる可能性が高いです。はい。そしてあなたもそれを受け取っていますし、もっと仲良くなっていきたいっていうお相手のお気持ち見えています。バランスとして今2人は前進するとき変わっていきます。いろんな意味で関係性が今変化するんじゃないかなと思っています。友達から恋人へとか、浅い関係性からまずはお友達からっていう方もいると思いますし、浅い関係からいきなり飛び越えて恋愛関係にっていう方もいるでしょう。今ピタッとはまる時がやってきています。お相手の方から働きかけてくれると思うんですね。ただその中であなたが受け取るものもあるでしょうし、そしてちょっとだけ見えてこないあなたの本心っていうところがあるので、あなたが何を今心の中で感じているのか、ただし今幸せなお気持ちっていうのが出てきていますから、嬉しいんですよね。お相手と仲が近づいていくし、向こうから働きかけてくれてることがあるから、だからそうだな、だけどまだやっぱり見えてこないものだったりとか、不安、あなたの本心なんですよね。不安なところっていうのは、お相手の本心とかはもうあなたと前向きにやっていきたいとか、かなり強い気持ちで今あなたに向き合ってくれていますから、問題はあなたの心の中っていうところでちょっと感じますね。少しだけあなたの本心についてルノルマン1枚出していきます。本心、コミュニケーション、お相手との関係性のバランス、もしくはコミュニケーションか。コミュニケーションにおいてあなたの本心の中でいろいろと考えていることがありますね。受け身なのか自分から行くのか。ただこの方積極性がある、ポジティブな感じで今エネルギーを出している状態で、お相手と2人で寄り添うことにあなたの中でまだ障害になることや、何か終わらせなきゃいけない、区切りをつけなきゃいけないことってありますか？お仕事のカードのアンカーが出てきました。または約束、固い約束、絆っていうのを表しています。まだ自分の中で準備不足っていうのも出てくるかもしれません。あとはものすごく警戒している可能性もあるあなたがです。まだ自分の中ではっきりと、どっしりと構えているような、まだ本心が出てきていない、まだ不安なところがあるっていうのがあります。それは仕事に関係しているかもしれないし、お相手とコミュニケーションを重ねていくにあたって、
何かね障害にしていること、感じていることがあるんじゃないかなと思いました。それをそのままにしてお相手と仲良くなっていってもいいのかなっていう、あなたの中の戸惑いとまでは言わないんだけど、あなたもお相手と仲良くなっていきたいから、すごく嬉しいからね、2人ともギュッて結びついていくんだけど、なんかね区切ることについてまだ迷いが出ていたりとか、見えないことについて考えていたりとか、例えばお相手と関係性を進めるんだったら、自分の中で一区切り何かつけなきゃいけないことがあるとか、背中を向けて何か終わらせて、それでお相手と正面向き合ってやっていきたいっていう気持ちがあるんだけど、本心の中では背中を向けることに対して、向ける対象の人とか物事に対して後ろめたさを感じていたり、果たしていいんだろうかっていうところもちょっとだけ見えています。あなたの中でまだ本心が 100% お相手に向いていないというか、お相手が例えば 100% あなたに愛情を注いできたら、あなたはまだ8割ぐらいしか受けきれない、100% 受け取りたいんだけど、自分の方になんか問題があって、まだ 80% ぐらいしか受け取れない、受け取りたいけど受け取れないとか、そういうところがあるような気がします。2人が変わっていくためには、何かしらあなたの中で決着つけなきゃいけないことがあるっていうのがあります。それはずっとつながってきた関係性を、あなたが一回何か見直しをかけるのかもしれないし、お相手と寄り添っていくために自分の仕事を見直すことにつながっていくのかもしれません。ただあなたの中ではもうこのお相手っていう風に決まってる心がっていうところが出てきていますから、今2人の関係性を変えるためにあなた自身が乗り越えていくことが、今自分の中で感じてることがあるんじゃないかなっていう感じで出てきています。では次見ていきましょう。今お相手があなたに言えない本音っていうところをもらっていきましょう。お相手目線では今どんなことを考えているのかな、どんな風にあなたを見ているのかなっていうところで、かなりここ積極的にお相手が動いているんじゃないかっていうカードが出てきているんですね。このお相手の中でもものすごく勇気を持って動いたことになるでしょう。変えていきたいと思ってそれを実行したっていう感じがします。ではお相手の本音ってところをもらっていきます。ではカードをめくったら1回価格のチェックしますね。ワンドの5番、ペンタクル8、女帝のカード、そしてソードの3番、そしてタワーのカード、マジシャン、そしてマジシャン2枚目ですね。カップの4番で今価格を確認します。それでは少しね画面を引いて見ていきます。お相手の本心は揺るがないものっていうのがちゃんと出てきています。マジシャンのカード、同じお相手の本心を出しているカードで、ここヘキサグラムの位置とここ同じお相手の本心として出している箇所に同じマジシャンのカードが入ってるから、今お相手の中でいろんな工夫をしていきながら、自分がどうやって進んでいこうかとか、本当に前向きに今積極的になっているっていうのが出ていますし、この未来っていうのがもうあなたのことを考えています、思っていますよって、大切にしますよっていう女帝のカードも出ている。仲を進展させていきたい、育んでいきたい。今交際されている方だったら、もっと末永く愛情をかけてあなたと育んでいきたいものがあるとか、新しい始まりを迎えたいとか、そのね新しい誕生っていうところが出てきている。だからお相手にとってもかなり人生をかけたような相手があなたっていうのが出てきています。
ただしその周りの環境として今タワーが入ってきてるので、これから来る嵐に向けて備えるとか、そういう感じですね。何かお知らせしてくれてるんです。周りの環境が乱れるのかなっていう感じですね。なんか衝撃が走るようなことが環境的な問題でやってくるっていうのが出てきていて、お相手多分そこに対してちょっと辛いかなっていう、自分はあなたに向かってやっていきたいって気持ちぶれないんですよ。変わらないんです。だけれども、じゃあその周りの環境に対して対策法が見つからないっていうのが正直なお相手の本音として出てきているんです。だから前もって備えておきたいんですよ。そういうことがもしあるって分かるんだったらもう早めにその事実を知っておいて、先回りして知って対策をあらかじめ練っておきたい。対応していくつもりはあるんですよ。気合は十分入ってるんです。でも実際そういう揺らぎが起きてしまった場合に気持ちは変わらないですよ。あなたに対する気持ちは変わらないんだけど、どうやってその障害を乗り越えていこうかってところで一回立ち止まっちゃうような、苦戦するような感じで入ってきています。涙が出ちゃうっていう風に出てくるんですね。ガツンとなったら涙が出ちゃうよっていう風になっちゃう。だけどあなたに対しての思いっていうのは変わらないから諦めることはない。じゃあどうやってこの環境に対して乗り越えていこうかってところにシフトチェンジしていくのかなっていうのはあります。このタワーっていうのは多分あなたの今本心で引っかかっているところとつながっていると思います。外部的要因であなたの中で引っかかってることありませんか？お相手と仲を育んでいくんだったら、仲を紡いでいくんだったら、今自分の中で何か紹介しなきゃいけないことがあるとか、今決断しなきゃいけない何かやり方を変えなきゃとか、あなたの心に引っかかってるものがあると思うんですよ。そこについてもし事前にあなたがお相手に打ち明けられることがあるのであれば、打ち明けた方がお相手も対策を練っていけるから、そっちの方がありがたいなっていうのがお相手の本心です。もしいきなりガツンって来られたら泣いちゃう、まず最初に泣いちゃうって、じゃあどうしようっていう対策を考える後手に回っちゃうから、できれば後手に回りたくないなっていうのが本心です。ただ気持ちは変わらないから、あなたに対する本心、お相手の本当のお気持ちねっていうところはずっと変わらなくて、あなたとこれからやっていきたいんだっていうお気持ち、ちゃんと実行するって叶える、自分の気持ちを実行させていくことっていうのは変わらない。それは出てる。自分の気持ちは変わらないけど、変わってしまうのは何なんだい？僕、私じゃないよ。何なんだい？君なのかい？君の状況なのかい？僕たちの状況なのかい？っていうところで、ちょっとね、あるかなっていう感じはします。あんまりいろんなことを選んでる余裕がだんだんなくなってくるかもしれません。周りの状況ですね。周りの状況というか、お相手を取り囲むような状況というより、多分これはあなたに関わることだと思います。どうでしょうか？今あなたが正直後ろめたさを感じていることとかがもしあるんだったら、そこに注目してください。これ必ず障害として、これから2人が乗り越えるべき障害として出てきます。ここを乗り越えていく気はこの方はありますよ。お相手の方はあるので、そうですね、器用な方だからうまく乗り越えていく策っていうのを見つけられると思うんだけど、でも実際これが現れた瞬間って一番最初は泣いちゃうっていうところが出てくるから、動揺しちゃったりとか立ち止まってどうしようって思って、もうあっけんとなれちゃって一回無の状態になっちゃうような感じもするし、ちょっとマイナス的な感情が出てくるかもしれませんね。で、一回呼吸を置いて落ち着いたら、どうやって取り組んでいこうかっていう感じでなってくるかもしれないけど、もしあなたの方で心当たりがあるのであれば打ち明けた方がいいかもしれない。
もしかしたらこういうことになるかもしれないとか、こういうことを今不安に思ってるとか、あなたの本当の心の中の今抱えてるもの、不安なこと、お相手を好きだっていうお気持ちの他にもう一つ何か引っかかってることありますよね。2人の関係性を変えていくにあたって、あなたの中で何か終わらせなきゃいけないことありますよね。そこに対して相談するといいかもしれません。相談というか共有していくといいかもしれない。この人自分の力で何とか切り開いていこうっていう気持ちがすごく強いんですね。なので共有していったら、じゃあこういうふうにしてみようかとか、いろんなこと考えてくれると思うんです。多分言った方がいい。言わないと少し機嫌損ねちゃうようなところがあるかもしれないですね、この方は。かといってこの方が怒りやすいとかネガティブなモードに入りやすい方なのかって言ったらそうじゃないんだけど、人間誰でもね、ショックなこととかびっくりするようなこと起きると身構えちゃったりするじゃないですか。なのでそういうところがこのお相手にも出てくるので、だからね、もし前もって言えるようなことがあるのであれば言った方がいいのかもしれないですね。はい、ということで、何かあなたの中で引っかかっていることがお相手の障害としてもこれから出てくる可能性があるというのが出てきました。ではあなたの方からアプローチしていったらどうなりますかっていうのを今出そうと思ってるんですね。だけど今までの流れを見ていくと、お相手の方が働きかけてくれる可能性がすごく高いし、今現在もそうなんじゃないかと思うんです。何かしらの形であなたにアタックしている、アプローチしている、気持ちを伝えている。それが遠回しかもしれない。でもストレートで入ってきてるんだけど、なんかそんな感じしないなっていう方は、あなたが気がついていないだけで遠回しにこの人は必ずアプローチしてると思います。常にあなたの近くにいるとか、席をキープしてるとか、何か自分っていう存在をアピールしてると思うんですね。しかもそれをあなたは感じてると思うんです。あなたから働きかけたらお相手どうなりますか？めちゃくちゃ嬉しいって言ってます。太陽のカード。もう天にも舞い上がる気持ちになるよっていうことと、ブックのカードが入っています。ブックっていうのは知識を集める、情報を集めるとかお勉強するだけではなくて、秘密の関係性っていうのも表してるんです。なのであなたの中で今引っかかってることに対してね、三角関係だったり、例えばあなたにパートナーがいるとか、まだお相手に言っていない秘密がある、人間関係じゃなかったとしても自分の秘密として何か人に打ち明けられないようなことで今抱えていることがあるのであれば、それを伝えていった方がいいんじゃないかなっていうのは出てきています。でも無理してね伝えてっていうわけじゃないから、あなたがもし打ち明けられるのであれば打ち明けておいた方がいいかもしれません。そしてご家族に関係することや自分の体調に関係することかもしれないですね。その秘密にしていることっていうのは、2人の関係性が秘密の関係じゃなかったとしたら、あなたの心の中に眠っていることっていうのはそういうことかもしれません。健康、体のことかもしれないですね。もしくはそうだな、お相手に何か不満があるとかそういうことではないと思うので、そのあたりでしょうか。あなたからアプローチしていくとお相手はすごく輝きますね。太陽が輝いているので、すごくエネルギッシュ、よりエネルギッシュになるでしょうね。すごくわかりやすいと思います。声がもう明らかに上ずっているとかね、わかりやすい。今嬉しいんだろうなっていうのが伝わりやすいような表情がパッと明るくなるとかね、そういう感じで示してくれると思います。そしてその自分の秘密を打ち明ける以外にも、これ情報とかお勉強っていうのがあるので、2人で共通して何かを学んでいるのであれば、同じくねこのまま勉強していくとかっていうのもいいでしょう。勉強、そうだな、学業とか今やってますよっていう方もいるかもしれないし、あとは資格を取ってるって方もいるかもしれないしね、それが共通なワードとして2人の間に入ってくるかもしれません。資格を取るためにお互い勉強しているとか、または学びの場で出会うとかね、そういうこともあるのかもしれないですね。はい、あなたからアプローチしていくなら、
そのままストレートに本を、これ読んでみてっていう風に渡してもいいかもしれません。この方かなりストレートな方なので、悲しいことは悲しいっていうし、器用な方ではあるんですけど、喜怒哀楽かなりはっきりしてると思うんですね。興味があれば興味があるっていうし、好きなら好きだっていうし、かなりはっきりしている方だから、そのままストレートにこれ私の好きな本読んでみてっていう感じで渡すっていうのもきっかけの一つになるかもしれません。すごく嬉しいでしょうね。あなたの方からアプローチしてきてくれると。もうすでに両片思いなんじゃないかなっていう風にね、気持ち通じ合ってる、通い合ってるような感じもするので、あとはね、お互いの気持ちじゃないところの障害ってところを今どうしていくのかってところに焦点を当てていった方がいいと思います。ではそこに対してのアドバイスを最後にもらっていきましょう。その障害っていうのは、あなたの周りの環境、もしくはあなたの心の中にあるんじゃないかと思います。そこに対して今あなたがどういう風に取り組んでいけばいいのか、何かね思い当たる方はね、いや全く自分の環境とか心に何の問題もなくてっていう方だとしたら、何かの参考になるかもしれないぐらいの程度でお受け取りいただいてもいいと思います。ただし眠ってると思います。あんまり自分を傷つけなくてもいいですよ。自分自身責めないでくださいね。それすごく入ってきました。何かこのお相手の気持ちを全部受け止められないのは自分の障害のせいだとか、自分がそこをはっきりと決められないとか、お片付けねできないから先へ進めないんじゃないかとか、自分自身今傷つけたりとか必要以上に責める必要はありません。もし誰かに責められているのであれば、そこは気にしないでください。お相手に守ってもらいましょう。もし周りの人に、例えばお相手との関係性を進めていくにあたって周りから非難されたりとかするのであれば、誰かから非難されるんだったらそれをお相手に守ってもらいましょう。必要以上に傷つく必要はありません。なぜだったらあなたはもうすでにお相手っていう大切な存在を心に受け止めているからです。どんなに自分が傷ついてもそれほどお相手のこと大切だって思っていますよね。お相手と過ごす時間を大事だ、好きだっていう気持ちがありますよね。大切にしてください。どんなに自分が傷ついても周りから言われても絶対この気持ちは手放したくないんだっていうふうに思っていますよね。でも必要以上に傷ついている可能性があります。だからこそ2人で力を合わせて乗り越えていきましょう。お相手に癒してもらうこともあるでしょうし、2人で考えて乗り越えていくこともあるでしょうね。でも今2人がつながったってことを大切に感じてください。いやまだお相手の気持ちが見えなくてとか、2人はまだ付き合っていないんですとか、両片思いでもないんですっていう方は、これからお相手の動きが必ず出てくる、浮き上がってくるので、それをキャッチしてください。自分にガードかけないでくださいね。あまり自分のこと責めないでください。責めすぎていますっていうのが出てる。もしくは責められているか、自分自身で責めてるか、周りから責められるのを恐れて動けないかっていうのがあるので、このお相手との関係性を進めていくのであれば、非難されることを怖がらないでください。必ずこのお相手が守ってくれます。はい、ということで、今あなたが抱えている障害を乗り越えるためにということで、あまり自分を必要以上に責めたりとか傷つけたりしないことと、大事だなと思っていることを大切にしてください。もうすでに心にありますよね。ちゃんと受け取っているもの、お相手から受け取っているものありますよね。それを大切にしてください。実現していきましょう、2人で一緒に。あとは自分のケアをしてください。傷ついた心とか傷つけられた心っていうのをお相手と一緒に癒していくことも必要だし、あなた自身が自分自身を癒していくことに意識を向けていきましょう。ではこちらお選びいただいたラピスラズリからメッセージをもらっていきます。これは決断するっていう、あなたが今道を決めていくんだよってことを教えてきてくれているカードです。今回はガイドブックからメッセージをお伝えしていきます。ラピスラズリ、決断を下す。私たちは決断を先延ばしにする傾向があります。
もちろん決断する前にじっくり考えるべき時もあります。でも選択するべき時もあります。どっちつかずにしたままでいないでください。そして自分の決断に責任を持ってください。内なる知恵がそのプロセスを導いてくれますが、選択したことをやり抜くのはあなたです。ダメだった時のプランや逃げ道を考えずに、自分は最善の決断をしたのだと信じましょう。決断したプランにエネルギーを注いでください。後で気が変わっても構いません。でも先に決断しないといけません。あなたが決断できないのはどんな時でしょうか？自分の決断したことに責任を取るのが怖いのはどんな時なのか、今一度自分に質問を投げかけてみてください。より良い選択をするために今あなたができることは何でしょうか？はい、このようなメッセージが入ってきていました。ラピスラズリ、ぜひお受け取りください。今何かしらの決断をする時だというメッセージが入ってきました。ただしお相手のお気持ちっていうのは見えていると思います。とてもポジティブなカードがたくさん入ってきていましたので、お相手がね、明るいエネルギーをたくさん持っていますから、傷ついたあなたの心を癒してくれるでしょう。または導いてくれるでしょう。お相手のエネルギーを受け取ってくださいね。今回は年下のお相手との恋の行方について見ていっています。2番をお選びいただいた方、お相手のお気持ち見えています。そして今あなたが抱えていること、何かしらあるんじゃないかということでカードが出ていました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、年下のお相手との恋の行方について見ていきます。よろしくお願いします。今回も4択占いで行っていきます。まずは、年下のお相手との2人の距離感、バランスっていうところを見ていきます。タロットカードすべて正位置で採用していきます。モダンウィッチタロットさんから見ていきましょう。2人のバランスを見ていった後に、お相手が今言えていない本音、どんな風に見えているのか、そしてあなたからアプローチしたらどうなるのかっていうところももらっていきます。はい、ではもらっていきましょう。何かいい感じで入ってきていますね。でそれで申し訳ありません。1番さん、2番さんと画角調整していて、何回も画角調整していきますね。1番さんの時に見切れてしまったので、そうならないように注意しながら見ていきます。ではこれでまず2人の今のね、関係性とかバランスってところを見ていきましょう。今愛が始まってるとか、愛されている実感あるんじゃないんでしょうか。お付き合いされているとか、あと気持ちが通じ合ってるっていうのをよくよくお互い感じ合えていると思います。どうでしょうか。愛されている実感ありませんか？お相手もあなたから愛してもらってるっていうようなお気持ちもあるから、気持ち通じ合ってると思います。交際されている方なんじゃないかなと思いますね。もしそうじゃなかったとしても、今これからまさに始まるとか、あとはそうだな、あなたの愛が通じる時っていうように読んでもいいかもしれません。ただ2人の気持ち、今いい感じっていうのが出てきていますね。いいと思います。はい、今そのまま育んでいきましょう。いいですね。物事が前進しています。前進というか豊かになっていきますよね。とても特別な存在としてお相手は感じてくれていますし、あなたの方も愛されてるなって思ってると思います。受け取ってるものあるんじゃないんでしょうか。そして2人の関係性がね、もっとより良くなっていくためにってことで、お互い考えてることもあるから、かなりこのお相手っていうのはね、今これからまた先出していくんですけど、今満たされている思いとか、今の自分の気持ちすごく大事にしてるから、気持ちっていうのはあなたのこと好きだっていう気持ちね、今あなたしか見えていませんっていう感じで入ってくるんですね。それぐらい大切にしているし、
清らかな気持ちでもいる。また後でね、お相手目線で出していきましょう。今ちょうどいい感じっていう風に入ってくるのね、カードが。全部のカードが今2人の関係いい感じよって、今恋愛関係で見ていく、すごくいいよ、いいバランスねっていう風に入ってくるから、そのままでいても大丈夫だし、より良いものにしていきたいのであれば、そのように働きかけていってもいいでしょう。お相手の方が受け身かな。もしどちらかが働きかけるとするのであれば、あなたかなっていう感じもするんですけど、もしかしたらね、あなたがお相手を支えたいっていう気持ちがあるのかなというふうに思います。相性はものすごくいいです。より豊かになっていくでしょう。2人の気持ちとか相性とかがいいから、2人の周りを取り囲むもの、環境っていうのもすごく良いものになっていくと思います。どちらも受け身な感じがするんだけど、もし動くとするんだったらあなたかなっていう感じもします。でもいざという時の底力はお相手の方が発揮するのかもしれません。そのように出てきていました。いいですね。なんかこう決めたいことがあっても、今その2人で一緒になって物事を決めていくとか、ね、そういうところもいいんじゃないかなというふうに出てきています。アドバイスとしては、自分一人で物事を決めないことっていうのが入ってきていますね。いろいろと思うところもあると思うんだけど、何か2人の関係性を決めようと思うんだったら2人で決めていくのがいいんじゃないかと。そしてバランスよくねっていう風に入ってきています。ジャスティスのカードですね。とてもいいです。はい、ということで今相性もいいですね、2人の。はい、ちょっとカードをまとめさせていただいて、次ですね、お相手の本心っていうところを見ていきましょう。こちらからヘキサグラムで出していきます。お相手目線で見たら、今どんなことを障害に感じているとか、どんなことを考えているかとかね、そういうことを見ていきましょう。または周りの環境的にどうなのかとか、そういうところも見ていきます。と重ねちゃってごめんなさい。そしてこっちだった、ごめんなさい。画角を確認させてくださいね。どうでしょう、画角入ってるでしょうか。ちょっとギリギリな感じ、これぐらいでしょうかね。はい、で見ていきましょう。まずはお相手の方で、いいですね、流れがとてもいいです。お相手の中の流れがとてもいいので、ここですね、今ちょっと並べ替えてごめんなさい。時間の流れ、そしてここが時間の流れも良くて、そしてその他のことで見ていきましょう。周りの環境としてもいいですね。ただそうだな、いろいろと考えると、お相手あなたしか見えていないんだけど、まだそうだな、もし交際されていない、交際されていたとしても周りに人がいるのかなっていう感じはします。関係性、同じくペンタクル7番ここで入ってきています。2人がより良い関係性になっていくために、なんか2人きりに慣れていない、なんかこうみんながいる、だけど幸せは変わらないんだけど、2人でいる時間もありながらみんなでいるような感じもするんです。複数人出てきているんですね。ペンタクル3番、カップの3番。でもそれもそれで楽しいんじゃないかな。
ちょっとまとめさせてください。友達関係やグループ交際から今恋人の関係に発展しようとしている、もしくは恋人状態でもそれでお互いの友達や家族などを交えてよく一緒に遊んでいるのか、どちらの時間も大事だと思っているし、ただし障害のところそうですね、2人の時間を大切に育んでいくこと、2人のつながり、気持ち、みんなと一緒にいる時間も大事だけど、2人でいる時間も大事なんじゃないかなっていう感じで出てきています。ただじゃああなたとお相手の間に何か接点があるのかって言ったら、仕事付き合いとかそういう社会的なつながりっていうのがあまり感じられなくて、どちらかというと、確かに2人でお付き合い、人としてのねお付き合いとしては育んできたものとかもあるでしょう。恋愛関係として育んできたものもあると思うし、大切にしているものもあるでしょう。社会的立場としてもちょっとは出てくるんですけど、でも社会的立場どうこうより今お相手が見てるのは自分の気持ちとか、もう自分の気持ちとかあなたの気持ちしか見ていない状態なんですね。なのでもっとあなたと寄り添っていきたいとか、気持ち通い合わせていきたいとか、気持ち確認し合っていきたいっていうところにお相手どっちかっていうと焦点が当たってきています。そうですね。そしてただ結果的にはどっちか、選ぶとまではいかないんだけど、どうかな、どこかで何かお相手が主張してくる可能性があります。複数なのか、団体、チーム、グループなのか、2人きりなのか、どうかなっていうところで出てきています。ただあんまりそのマイナスな方向には考えていないので、そこはね安心してください。そしてじゃあお相手からもう少し深掘っていきましょうか。最終的にはこの人なんだろう、二人きりになりたいのかな、もっと二人きりになりたいのかな。なんかね、我慢してる。今すんごく伝わってくるのが、やっぱりみんなといる時間と2人きりでいる時間とどっちも取っていかなきゃいけないって、どっちも育んでいかなきゃいけないって言ってるんです。どうでしょう。同じ職場とかだったら職場付き合いも大切にしていかなきゃいけないし、あなたと育む時間も大切にしたいって、恋愛も、そしてあなたを含めた例えば家族ぐるみのお付き合いだったりチームっていうところですね。なんかね、例えば友達のカップルといつも一緒にいるのか何なのか、どっちも大事っていう感じで、今それで本当は本心で言えばね、2人きりになりたいとか、もっとあなたを独占したいとか、でもそれをぐっとこらえて今そのみんなでいる時間も大切にしている。例えばそれがあなたのご両親が関わってくるのであれば、あなたと2人きりでいたいんだけどちょっとこらえてあなたのご両親と一緒にお付き合いをされていたりとか、あとはその自分の家族のこともそうかもしれないし、何かしらのことで誰かがお友達みたいな誰かがね入ってくるんだけど、それもそれで大切にしていかなきゃいけないよなっていうところはあって、ちょっと我慢してるっていうのはあります。そうなんだね。それで今ちょうど良いバランスが取れてるよって、なんとかバランス取ってるよっていう感じかな。バランスのカード、自分が我慢することによってバランス取れてますって、ちょっとだから抑え気味なところもあるのかもしれないね。今そのバランスのところでかなりこのあなたに愛情を傾けているっていう感じで入ってきて、もうあなただけしか見たくないっていう感じで入ってくるんだけど、でもそういうわけにもいかないことってやっぱりあるじゃない。恋愛だけで全て生活が回らないこともあるから、違うところにも目を向けていかなきゃいけないから、
本当はずっと夢の世界というか、あなたとの恋愛の世界だけで過ごしていたいんだけど、でもやっぱりね、ほら仕事に行かなきゃとか、自分の生活のこととかも、家族のこととかね、両親のこととかもあるから、そのいろんなお友達付き合いとかもあるからね、そういうことを見ていくと、あなただけの時間、あなたのためだけに時間を全て使えないし、あなたは自分のために全てを時間使えないってことを承知した上で、それでもあなたを欲しがっているってところがある。我慢してるんだね。だからその今恋愛関係に今なっていないよっていう方だとしたら、この方かなり恋している気持ちを抑えているところがあるかもしれないですね。今まで育んできた人間関係を壊したくないっていうよりは、その方がうまく循環してお付き合いしていけるからっていうふうに思ってるみたいです。言えない本音としては2人きりになりたいっていうのが純粋に入ってきています。気持ち通い合わせていきたいんですって。だからお友達の関係性から抜けて恋人関係になりたいとか、はっきりと出てきています。今まで友達同士でしたとか、集まるときはグループで集まっていましたっていう方だとしたら、2人きりになりたいっていうのがはっきりと出てきています。この方の中ではもうすでに恋は始まっているし、だけどじゃあ自分が積極的に働きかけてアプローチして2人きりになろうよっていう風に持ちかけていけるかって言ったら、っていう感じで我慢っていう感じで入ってきます。ではあなたの方からアプローチをしていったら、お相手はどんな反応を示してくれるのかっていうことで、実際にあなたからどんなアプローチをしたらいいでしょうっていうことでもらっていきます。なんか今ね、均衡を保ってるような感じです。でもその方がいいっていう風に判断してるのかな。あえて気持ちを抑えてね、さっきもジャスティスのカードが入ってきていたので、アドバイスのところにあえてね、均衡を保っているような感じなのかな。はい、スター、あなたから働きかけていったら輝いちゃうよって言ってます。そしてデスサイズ、あなたからアプローチしていったらものすごく嬉しい。だけど周りのことを気にかけていて、やっぱり周りと2人だけの世界のこのバランス、規律っていうところをちょっとだけ気にする。うまく周りとなじませていかなきゃいけない。プラス自分たちの時間を持っていくっていうところで、そこがお相手の大部分を占めてるみたいですね。ものすごく嬉しいと思います。あなたからアプローチしてきてくれたら、まさかあなたからやってきてくれるなんてっていう感じでときめいちゃう。キラキラしてる。もうすでにときめいてるからね。なおより一層キラキラしちゃうっていうところがある。目がもうキラキラしてますよね。だけれどもお互い何かスパッとね、腹をくくるというか気合を入れるところが出てくるんじゃないかな。一つ境界線を引くというか、周りと自分たちとの世界の間に一つ線を引くことが出てくるんじゃないかと思うんですね。ここなんか整理しなきゃいけない、お片付けしなきゃいけないことがあるんじゃないかと思います。だからお相手が我慢して二人きりになるのをこらえているところが、その原因がここにあると思います。もしあなたがアプローチしていったらすごく嬉しいんだけど、でもお互いの間で何か境界線を引かないと、周りと2人の時間のね間の境界線を引かないとっていうところに、お互い結論的になっていくのかなと思います。線を引けばすごく2人は嬉しい、くっついていくっていう風に出てきています。まだなんか周りを気にしてるというか障害に感じてるわけじゃないんだけど、周りの付き合いも大事だよねっていう感じで入ってきてるんですね。どうでしょう。なんかそのあたりの関係性っていうのをかなりお互いが障害に感じてないですよ。ただ気にしていかなきゃいけないとか、プラスになしていくために自分たちが動いていかなきゃいけないっていう風な意識があるのかなと思いますね。決して周りとの関係を切るとかそういうわけじゃないんだけど、なんか周りとの付き合いも大事だしっていうところが残ってるような感じがします。でもあなたからアプローチされると嬉しいので、アプローチしていくといいでしょう。もしアプローチするのであればはっきりともう意思表示していいと思います。
すでにお互い愛情を受け取っているような関係性だから二人きりになりたいですとか、そういう感じかな。例えば同じメンツでいつも集まってるとか、飲み会開いてるとかありますか？仕事してるメンツで飲み会行くとか、そんななんか公私ともに一緒みたいな。ではあなたに向けてのアドバイスです。このお相手とどのようにお付き合いしていけばいいのかというか、2人の気持ちって結構近いところにいてつながってるような感じがするんですね。ただ今そのお相手が気にしてるというか、うまくバランス取っていかなきゃなっていうところです。お互いが多分同じようなこと考えてると思います。そこに対してどう向き合っていけばいいのかっていうアドバイスです。ジャスティス2枚目ですね。もし決めるんだったらはっきり決めていく必要があるねっていうのが出てきています。でもムーンのカードも出てるから、決めるか決めないかっていうのはまだ今すぐ決めなくてもいいんじゃないっていう感じでも入ってくる。もしお互いが望むのであれば、今はこの状態でもいいんじゃないかって、周りに人がいる状態と2人きりの時間とどっちもあって、それで生活が成り立っているのであればそれでもいいんじゃないか、そこは2人で決めていくんじゃないかって。一番最初に出てきたジャスティスのカードと同じカードがここにも入ってきているので、よく吟味してください。その中で決めていきましょう。先ほども言ったと思いますが、何事も自分一人で決めないこと、独断していかないことっていうのが出ています。何かを決めるのであればお互いの気持ちと照らし合わせて2人で決めていきましょう。密にやり取りを交わしていきましょうっていうのが出てきています。ただ何かしらの決断っていうのはやっぱり出てくるのかなと思います。自分の気持ちを見つめることも必要になってくるでしょう。気持ちというかね、なんかこう剣がまっすぐ上に立っていて、調整取っていかなきゃいけないとか、公正に判断していかなきゃいけない、そこに自分のプライベートの感情を混ぜてはいけないような、そんな感じも少し出てきてるんですよね。忖度なしに何か物事をバランス取っていかなきゃいけない。忖度っていうのは愛情とかですよね。この人のことを好きで特別扱いしてるから周りより飛び抜けてひいきするとか、そういうことをせずにっていう感じでも入ってくるんですね。だから周りと二人きりっていう感じで強くカードが出てきているのかなと思います。はっきりと決めていくのか、もう少しねこのままでいるのかっていうのは今それ考えてもいいよ。で、必ず独断せずにお相手と話し合って決めてください。もし決めるんだったらね、しばらくこのまま泳いでいてもいいし、でゆくゆく後から決めようってなったら決めてもいいし、今すぐ決めたいと思うんだったら必ず話し合って決めてください。ただし周りとのことってかなり関係してくるとか考えるんじゃないかな。お互いが考えたくないとかじゃなくて考えるんだと思います。周りのことをどうやったらうまくバランス取っていけるのかなとか、自分たちの世界だけじゃなくて広い世界をこれから見ていくことになるんじゃないかなっていうのも出てきていました。ではお選びいただいたオラクルカードからメッセージをもらっていきましょう。こちらはムマタイト、グランディングをしていきましょうっていうカードです。こちらから、ガイドブックを使ってメッセージをお伝えしていきます。ヘマタイトは、あなたが最後に裸足で外を歩いたのはいつでしょうか。このようにシンプルな方法で地球とつながることで、あなたはグランディングしていると実感できるでしょう。心が安定していれば、どんな混乱状態にあっても落ち着きを失わずに済みます。多くの人たちにとって自己発見は一生のプロジェクトですが、常にあなたの核となる価値観に忠実でいてください。それはあなたという人間の基本となるものです。それを忘れずにいれば、あなたの仕事、家庭生活、物質面、精神面など全てにおいて安心感を得ることができます。さらに幅広く活躍できるように、どんなセルフケアをしたらいいか考えてみてください。あなたはしっかりと根を張りながら飛躍するでしょう。何かあなたの基盤を揺るがしたものはありますか？自分はグランディングができていると感じていますか？背筋を伸ばして目を閉じて地面に根を張っている自分をイメージしてください。
どんな状況にあっても自分を失わないためにも、落ち着いて取り組んでいくためにも、自分の核となるものに忠実でいてくださいっていうジャスティスのカードと少し似たようなカードが入ってきていました。すべてはあなたの核のために、あなたの基盤となるもののために物事を決めていきましょう。判断していきましょう。で、今すぐ決めなくてもいいです。迷ってるんだったらしばらく迷っていてもいいし、まずは自分の安定した土台っていうのを優先させてください。はい、何かね、ここと少し共通するような感じで入っていました。ジャスティスですね。決して自分の気持ち一つで物事を決めていかないっていうところがテーマかなと思います。今回は年下のお相手との恋の行方について見ていきました。3番の方はかなりお相手と相思相愛に近いんじゃないかなっていう状態で、そして今テーマになっているのが自分たちの時間と周りとの関係性っていうことで、ここがテーマになっているんじゃないかと思いました。ぜひ参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは4番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、年下のお相手との恋の行方について見ていきます。今回は年下のお相手というのを限定にして見ていきます。4択占いです。よろしくお願いします。まずは、モダンウィッチタロットさんを使って今のお二人の関係性、バランスっていうところを見ていきます。各選択肢でそれぞれチェックはしているんですけど、価格がずれないようにその都度確認させてください。1番さんの時に価格ずれてしまっていたので、気をつけながらやっていきますね。はい、それでは見ていきましょう。はい。はい。この、今お二人のバランスを見ていると、テーマとなってくるのが、お互いを理解していくこと、理解し合える相性です。で、お互いがちゃんと向き合って、これから整えていくことがあるんじゃないかなというふうに出てきています。ポジティブでいてください。前向きな気持ちで、上を向いていてくださいね。前を向いてください。落ち込む必要はありません。まだ見えてこないものとか、動かないこととかもあるでしょう。今の現状。まだ動いていないよとか、見えていないよ、お相手の本心がよくわからないよっていう方もいると思います。または、そうだな。でもやっぱりテーマとしては、理解していくことっていうのが出てきています。まだこれから仲を育んでいけますからね。あなたの中でもうダメなんじゃないかっていう思いにもなっているんだけど、ここちょっとだけ不安がありますよね。本心っていうところで。それはなぜかというと、お相手の愛情を感じられないとか、あと自分の方を向いてくれていない気がするとか、まだ本心が見えていないところがあるとか、または中立的な立場でいなきゃいけない、そのような関係性だからっていうのがあります。表向きの関係性ですね。だからつまり恋愛関係にまだ発展していないんじゃないかっていう2人のバランスってところで見えています。そして飛び出してきたカードで見ていきましょう。聖地で見ていくので、強行のカード、やはりどちらかが人前に立つようなお仕事をされていたり、関係性っていうところでテーマとして入ってくるんじゃないかと思います。常に中立的な立場でいなきゃいけないような、そういうお仕事ですね。
誰かの前に立つような方なのかもしれません。あなたもしくはお相手がそうなのかなと思います。教職をされていたりとか、そうですね、たくさんの人を見ていくような、そのような役割、お仕事じゃなかったとしてもそうですね、そういう関係性っていうのが出てきているので、社会的なお付き合いっていうのがある2人なんですよね。取引先の相手だったりとか、どちらか一方がお客様っていう関係性かもしれません。お相手のところに通っているあなたとかね、逆もしかりです。そのような感じも少し見受けられますね。お相手の方がそうなのかな、あなたがお相手の方に通っているっていうような感じもしますね。少しだけね、気持ちを抑えて今お仕事取り組んでいかなきゃいけないとか、そういう立場ってことですね。はい、ということで何かしらの関係性っていうのが今2人の間にあるんじゃないかっていうのがあります。だけどその関係性を超えていくためにってことで今見ていきましょう。なのであまりひどく落ち込んだりとか自分を責めたりとか暗く思わないでくださいね。ここ1枚だけ暗いでしょ、黒いでしょ。だけど他はそうじゃないから、全体的にパッと見た感じ水色が多かったりしますよね。だからここだけなんですよ、暗いのは。あなたの本心だけが今ちょっと落ち込んでいるような状態なんですね。だけど意識的なところではお互い理解していきたいっていう気持ちがありますからね。はい、まだお相手もあなたの本心ってところを見えていなかったり、またはより理解しようと努力されていたりとか、目を向けようとしていますからね。はい、ただやっぱりそうだな、何が不安かって言ったら、お相手の本心がちゃんとはっきり見えないから不安なんじゃないかなと思います。またお相手が本心を見せないようなところも出してきていますからね。または社会的関係性とプライベートの関係性になっていくにあたって、どんな風に進めていけばいいかわからない、アプローチしていけばいいかわからない、両立させていけばいいかわからないなっていうところもあると思います。はい、このように出てきていました。何かしらの関係性を持たれているのではないかというところで、次はお相手の本心、何か言えていない本音とかがあれば教えてくださいということで、ヘキサグラムで見ていきます。お相手目線から見たらどのように、移り変わりがあるのか、または何を望んでいるのかっていうところを先ほど出したカードと合わせて見ていきます。はい、これでもらっていきましょう。まず価格後でチェックしますね。まずはめくっていきましょう。ペンタクル8、ペンタクル10、ソードのキング、そしてカップの4番、カップのキング、そしてつられ人、そしてジャスティス2枚目ですね。こことジャスティスが入ってきています。かなりこの関係性っていうところ、社会的なね関係性かな、今表向きに出てきている2人のつながりっていうところがかなり鍵になってくるんじゃないかなというふうに出てきています。一回価格の確認させてください。ちょっと上、これぐらいでちょうど良いでしょうか。はい、やはり2人は組織のお付き合いとかチームのお付き合いっていうところから、関係性は育んでいるんですけど、その枠からまだ抜け出せていないんじゃないかなっていうのが出てきています。一つの組織、何かチーム属していませんかねっていうのが出ています。社会的なつながりっていうところです。お仕事関係だと思いますね。そうですね、例えばお相手どうでしょうね。今年下のお相手で見ていますから、
中にはそうだな、あなたの方がリーダーシップを取っていくのか。でもこの方ね、年下なんだけど役職持たれてるんじゃないかなと思うんですね。年は下なんだけどあなたの上司だったりとかっていう可能性がある気がします。はい。でもしこの方があなたの同じ会社の上司だとしたら、かなりこの自分の役割っていうのを責任持って全うしようとしていますから、その枠から出ないようにっていうのは意識されてると思います。今までそのような流れでやってきたんだって、チームをうまくまとめるために自分が取り組んできた、頑張って仕事をしてきた、みんなのリーダーとなるべくして自分は今まで作り上げてきたものがあるんだっていうのがお相手のお気持ち、目線として入ってきています。自分の中で抑えているものとか今耐えていることとかもあるのかな。それは仕事上ね、今耐えていることなのかもしれない。かなりこのチームワーク、組織、自分が引っ張っていくっていうのが入ってきてるので、そのために自分があえて抑えて、感情かな、気持ちを抑えて取り組んできたものとかもあるんじゃないかなとも思います。その気持ちを押し出していきたいというよりも、気持ちを見せる仕事じゃないよねとか、仕事でプライベートな面を見せるんじゃないよねとか、そういうなんかきちっとした感じで入ってくるんですね。だからそこのお相手に対して、じゃあどんな風にプライベートの中になっていけばいいのかっていうのを4番さんはテーマにこれから深く見ていけばいいと思います。ただお互いを理解し合っていくのが2人のテーマだから、そして必ず落ち込まずに前を向いてくださいねっていうのが出てきています。ここだけは受け取ってください。そしてバランスをとっていくことも必要でしょう。物事を柔軟性に考えていく。だけどその中でやっぱり規律、規則、モラルっていうところで、かなりここテーマになってくるんじゃないかなと思うんです。この仕事モードのお相手に対してそこをね、プライベートの中に発展させていくには、じゃあどうしたらいいんだろうっていうのが出てきているかな。プライベートな面を見せるまでが長いかも。長いっていうか結構ね、切り崩していくのに技が必要かもっていうのが出てきていますね。この人はこの人の中でいろいろ気を使ったり、仕事上ね、いろんな人に対して、周りに対して気を使っていたりとか、機嫌を損ねることないようにね、取引先の相手だったり自分の上司とかね、社長とかに対しても機嫌損ねることないようにいろいろやっていて、なんかね、恋愛モードじゃないっていう感じです。ここごめんなさい、正直お相手のところを出していくんですけど、あなたのことに対して深く知っていきたいって気持ちはありますよ。理解していきたいって気持ちがあるんだけど、今このお相手目線で物事を展開していった時に、好き嫌いとか恋愛感情っていうカードよりも仕事とかね、なんかこうきちっとしたカードの方がずらっと入ってきてるんですね。なので今この方の頭の中っていうのはかなりお仕事のことでいっぱいなんだと思う。自分の仕事、自分の役割っていうところで、あとは自分が今まで頑張ってきた仕事の成果だったり、そうですね、追いかけていることとかっていうのが今この方にとってメインになっていて、ただでもこの方って本当はね、休息必要なんじゃないかな。心の休息、休みなく働いていたりとか忙しいんじゃないかなっていうのが出てきています。いろんなところに気を使っていたり、自分自身責任を負うような仕事をしていたり、ずっとね働き続けているから、ずっと気を張ってるんですよ。だからどっかで緩めてあげないとこの人多分負担になっちゃうんじゃないかなっていうのが今出てきているんですね。じゃあどうすればこの人とプライベートの中に持っていけるのかってところで見ていきましょう。なんかね、気を張ってるっていう感じ、自分が面倒を見ていかなきゃいけないって思ってることがあるのかな、責任を負わなきゃいけないってことがあるのかな、あんまり自由が利かないような感じで入ってくるんですね。なんでしょうね。はい、ではあなたからもしアプローチしたらこの方はどんな動きを見せてくれますかっていうことでまず出すんですけど、4番さんの場合はまずプライベートの中に持っていくための
どんなアプローチでやったらいいのか、あなたがもしプライベートなお誘いをした時に相手はどんな反応を示してくれるのか、そしてまだプライベートの連絡先知らないとか、もし知っていてもあまり連絡できないとか、返事返ってこないとか、そんな感じじゃないかなと思うんですよ。社会的立場っていうところが強すぎて、まだ切り込めていないんじゃないかなっていうのがあります。連絡先知っていたとしてもなかなか連絡できないとか。なので今プライベートの中にお誘いした場合っていう感じで出すんですけど、連絡先知らない人は連絡先教えてくださいって言った場合のお相手の反応、そして今すでに連絡先知ってるよっていう方は、あなたがプライベートな連絡をした時のお相手の反応として出します。レターのカード、そして山のカード。そうだね、あなたのお気持ちを伝えることってとても必要だっていうのは出てきています。だからプライベートの中に発展させるために、あなたの方から手紙を渡す必要があるね。自分から切り込んでいくっていうことですね。お相手から何かしらのアプローチを待つんじゃなくて、自分から伝えていくこと。そしたらお相手は手紙を受け取るねっていうのが出ています。受け取るねというか、そうだね、自分のポストに郵便物が入っていたら、まずそれを手にしますよね。そんな感覚でいてください。お相手の郵便ポストにあなたが手紙を差し入れていくんです。それはメールかもしれないし LINE かもしれない。でも何かしらあなたの気持ちを伝えるツールとして何か一つ手段を取っていきましょう。もし連絡先を知らないっていう方は、教えてくださいってことを一言声をかけるか、または紙に書いてね、手紙にして渡す、メモを渡すとか、何かしら自分の中でやりやすい形として示していきましょう。お相手にアプローチはっきりとしていきましょう。あなたが連絡先を知りたいっていうこと、もしくは連絡先知ってる方だったら、プライベートの中に発展させていく気持ちが私にはありますよっていうことを見せていきましょう。プライベートなところに切り込んでいきましょうっていうことです。ただしそれはあなたにとっては勇気のいることだし、2人の関係性を今見ていったら、社会的な立場とかね、見ていくとするんだったら、かなり難題っていう風にあなたの中で感じてる。だからあなたの本心のところでこのソードの点が入ってきてる。苦しい、長いことずっと自分の気持ちを隠して片思いしてきたっていうような感じがします。プライベートの中に持っていけない、連絡先は知ってるんだけどなかなか自分から話しかけられない、お誘いできないっていうところで、ずっと相手の反応を見ていたり、お誘いいつか来るんじゃないかってことを待っていたり、どんどんね、暗いお気持ちになっているようなところがあって、かなりハードルが高いんじゃないか、もしくは自分からお誘いしていくことって勇気いることだし大胆なんじゃないかって、かなりあなたの中では動くこと自体が課題ですよね。大きな一歩っていう感じがします。でもそれをやっていく、自分に勇気を振り絞ってお相手に伝えていくと、この方は受け止めてくれると思います。受け止めるというか、まずあなたの意思っていうのをキャッチしてくれます。そこからどんな反応を示していくのかっていうのはまだ決まっていないんですよね。ただよくわかんない郵便物が入っていたから開けないとかいらないとかじゃなくて、まず開けて封を切ってくれる、そこまでは必ずやってくれるので、ではその後っていうところで見ていきましょう。お相手の目線、仕事、どんな風にプライベートの中に持っていくのか、まずそのやり方っていうところで模索していきましょう。モダンウィッチタロットさんから具体的なアプローチ方法をもらっていきましょう。どんな風にしていけばこの人とプライベートの中になっていきますか。まずそこですね。第一関門としてはプライベートの中になる。連絡先知らない方もいるんじゃないかな。もし知っていても仕事上のアドレスしか知らないとか、なんとかすれば連絡する手段はあるんだけど、それ結構会社を伝っていかなきゃいけないとか、まずどんな風にアプローチしていけばいいのか。プライベートの中に持っていくためには、もう一枚出しましょう。ごめんなさい、下げたのに一回切りましょうか。
そうですね。やはりあなたの中で諦めずに進んでいく気持ち、変化させていく、自分で変えていくっていう気持ちが大切です。今までお相手と育んできた関係性っていうのもあるでしょう。で、見直しをかける時も出てくるけど、見直しっていうことは関係性を変えるってことについて考えてください。恋愛関係に発展させていくためには、今の関係性から変える何かスパイス、一歩、第一歩っていうのが必要です。アクションですね。あなたからのアクションです。悲観的に考えないでくださいね。あなたの中でもうどうしていこうかな、どうしていけばいいかな、どんな連絡手段、どんなツールを使えばいいのかなっていうのはもうすでにあるのかなと思います。あなたの中にもうやり方っていうのがあると思うので、多分思い当たるところがあると思うんですね。もしこの方とプライベートな仲に発展させていくんだったら、あれかな、 LINE 教えてくださいかなとか、SNS で DM 送ることかなとか、何かしらのツールがもうすでにあるはずです。それを使っていきましょう。やはりあなたの中で決して諦めない気持ち、乗り越えるんだっていう気持ち、勇気ですよね。でもこれかなりね、勇気出せって言うけど、すごく難関なんじゃないかなと思います。あなたの中では。そんなフラットにいけたら、何もここでね、こんな風にキリッとしたカードが揃ってこないので、かなりこれを崩していくのは、プライベートの中に発展させていくのは自分の力じゃ無理なんじゃないかってあなたが思ってるから、かなりこの重要なポイントで諦めるな、勇気出せっていう風に出てくるんですよね。いやでも勇気出していったところで関係性が崩れちゃうんじゃないかなとかね、そういう恐怖心っていうのもあると思うんですよ。それに打ち勝っていくことだよっていうのがアドバイスとして入ってるんですね。これからプライベートの中に発展する可能性ってあるから、あとは自分が働きかけていくことと、受け取った後のお相手だよね。その受け取った後の相手次第で変わるんだよっていうふうに思いません？思いますよね。だってあなたがせっかく勇気を出して動いても、お相手がいや社会的地位を守りたいんだよとかって言われたら、いや動いた意味ないじゃんって思っちゃいません？ね、だからでもこのお相手に今必要なことって、なんていうのかな、隙間なんですよ。隙間がこの人に必要なんですよ。隙がないの今。仕事的な感じでずらっと来ていて、隙がなくて、でもこの人隙間与えてあげないと、余裕を持たせてあげないと、余裕っていうか、なんていうのかな、この人の間にゆるさを作ってあげないと、誰かが作ってあげないと自分で作れないから。この人誰かが何かクッション材入れてあげないとかなり辛いんじゃないかなって思いますね。じゃあお相手がどんな風に受け取ってくれるのか、あなたがせっかく勇気出すんだからね。そしてお相手が、そこも見ましょう。あなたが勇気を出した後にお相手受け取ってくれます。その後どんな反応をしてくれるのか、どういう風に返事してくれるのかっていうところで、お相手の動きもらっていきますね。今もしあなたが勇気を出したら、1枚もらっていきます。ペンタクル7、同じカードが入ってきました。ここね、こことここ、関係性一回どうするのかな。お互いの立場や関係性を見るよってことは言ってます。で、ペンタクルクイーンなので、受け取ってあなたの勇気をね受け取るよってことは言われています。はい、受け取りました。ではどうしますかっていうことで、あなたのことを知っていこうというお気持ちになったりとか、だけどどちらかというと、なんていうのかな、お友達としてまずはお友達から始めていきましょうとか、すぐプライベートな仲になったっていうか、じゃあ飲みに行こうとか、軽い感じっていうよりは少しずつ慎重に育んでいくっていうのが出てきているかなと思います。
なんかこうプライベートの中になっていくんだったら堅実にやっていこうかなっていうのが見えてきています。そしてやっぱり受け身っていうのは出てきています。よくよく見て、よくよく話を聞かせてっていう感じで、自分からは決して働きかけていかないところはある。なんでかなっていうのは、何かしらこう制限があったりとか、制限っていうのは社会的地位だったりとかね、このジャスティスっていうところでうまくこう平行線でいなきゃいけない、自分があえてね感情を、出さないように社会的立場を守っていかなきゃ、この地位を崩さないようにしなきゃっていうところがあるので、この人のお仕事関係にも関わってくることなんだろうけど、であなたがもし勇気を出してアプローチした場合どんな風にしてくれるかって言ったら受け取ってくれます。でこの人は受け身だから、自分から決して動かないから、この人の動きを待たない方がいい。待っていると期待外れみたいな感じで自分の中で思っちゃうのね。期待外れというか期待外れじゃないんだけど、自分の中でそういう風に感じちゃうんだって。ここだけ真っ黒だったでしょ。あなたの本心ですよ。お相手から待てども待てども連絡が来ないとか、プライベートなお誘いが来ないとか、どっちも受け身な状態だから、やっぱりこの関係性を変えていくんだったら、あなたの方から勇気を出していくと変化していくっていうのはあります。そしてこの人も、お相手もね受け入れてくれるし、少しずつ仲を深めていくっていうようなお気持ちでいてください。連絡先教えてくださいって言った時にわーって盛り上がって燃え上がるような関係性っていうよりは、着実に積み重ねていくような関係性、それは多分もう伝わってると思います。このお相手がどういう人なのかっていうこともそうだし、あなたとお相手の関係性って築き上げられているものありますよね。社会的な関係性です。仕事上の付き合いがあるとか、何か教えてもらってるとか、そのような関係性を保ちつつも、これから深く知っていこうとする、話を聞かせてください。ドアの中に入っていこうとする、ちゃんと受け身ですね。ここはね、あなたとのティータイム。でもこれはまだリラックスできている状態ではない。だけど知っていこうっていう気持ちはちゃんとあるから、育んでいけるんですよね。受け止めてくれます。勇気を出しても大丈夫です。例えばすぐにデートできるとか、手をつなげるとか、交際に発展するとか、そういう飛躍的なことはないんだけど、飛び級はないんだけど、確実に一歩ずつ階段を上っていけるようになっていく。そうすると10段登っていけば10段先の目線で物事を見れるようになるし、20段30段駆け上がっていけばまた一つ扉をくぐっていけるとか、お友達の関係性でも親友っていう立場になっていけると思いますし、徐々に仲を深めていきましょうっていうところです。そんな感じでね、この人が多分キリッとしてる、きちっとしてるので、あまりこう隙がない感じなんですよね。でもそこにもっと具体的なアクションとして入ってきていますよ。ちゃんと出ています。まずこの方が多分もともと性質的にそうなのか、仕事の役柄的にそうなのか、人を育てるっていうのがこの方の役割、もしくは思考パターンなのかな。困ってる人を見たら助けてあげたいとか、誰かを育みたいというか、何か物事を教えるのがもともとの性格で持っているかもしれないので、この方の性質を生かして〇〇を教えてくださいっていう感じでアプローチしていくか、もしくはこの人の長けているところがあるんですね。特技としていること、自分が得意分野としていることがあるので、そこについて尋ねていく。例えばね、分かりやすく言うんだったら、この人が音楽に詳しいとしましょう。そしたらこのアーティストさんについて詳しく教えてくださいとか、楽器の使い方を教えてくださいとか、もっと技術的なことかな。この人の仕事に関わることかもしれません。趣味でもいいかもしれないんだけど、趣味を知ってるってよりは仕事上のことでっていう感じがするので、機械に詳しいのかもしれないし、資格を持っているかもしれません。これについてどう思いますか、教えてくださいっていうことでアプローチを始めていくのか、あとはこの人が自然が好きなのかな。自然というかインテリアが好きとか、飾ることが好きなのかな。何かに重きを置いてるものがある。それは何だろう。趣味かな。
少し待ってくださいね。賑やかに、騒ぐとかっていうよりは、落ち着いてゆっくりとする時間が好きなんじゃないかなと思うんです。なのでその中でご自身の癒しになるようなこと、読書かもしれないし、でも自然なんですよね。自然も入ってくるんですよ。なので、将来的に畑で何か野菜とかをね作ってみたいなっていうような思いがあったりとか、もともとキャンプが好きとか、焚き火が好きとか、何か自然に関わることで好きなものがあると思うんですね。だけどあんまり騒がしくないような感じのやつ、そこを攻めていくっていうのも一つでしょう。なんかね、飲み会に誘うとかっていうよりは、ゆっくりとした時間を過ごしていくようなことが好きなんだと思います。ゆっくりと時間をかけて何かをするとか、ちょっとね女の子風に言うんだけど、毛糸でセーター編むみたいな感じで、ゆっくりと何か手間暇かけて作り上げていくようなことが好きなんじゃないかと思うんですね。パパッと飲みに行ってのれんくぐるとかっていうよりは、ちょっとずつちょっとずつっていう感じで、完成したみたいな、2ヶ月先のクリスマスに向けて今からセーター編んでますみたいな感じのタイプなので、それに合わせて動いていくといいんじゃないかなと思います。そのようにこの方のアプローチ方法っていうのが出てきていました。どちらかというと、電子機器を使うよりは自分の手で生み出していく方が好きなタイプ。なんて言うんでしたっけ？デジタル派よりアナログ派っていう感じがするので、そのような形で進めていくといいんじゃないかなと思います。動かないけど受け止めて、そこから育むものが出てくると思うので、やはり勇気を出していくっていう、お互い受け身だからね。ただ理解し合えるような関係性だから、お互いの内面まで深く知っていけるような間柄です。はい、相性として出てきていました。ではアプローチ法についても深く見ていったので、最後にお選びいただいたこちらのターコイズのカードからメッセージをもらっていきましょう。これはあなたの健康状態を優先してください。健康状態っていうワードが入ってきました。どうでしょうか？どこかバランスを崩しているところ今ありませんか？もしくはお相手がそうなのかもしれません。なんかね、隙がないっていう感じで入ってくるので、なんかクッションみたいな、なんか柔らかいものをできればあげたいっていうお気持ちがあなたにもあるかもしれない。この方はもともと厳しい方じゃないんですよ。柔らかいところを持ってるんです。だけど今社会的なことをお仕事でいっぱい取り組まれていることがあるので、あんまり自分のプライベートな面っていうのを表に出せないような方、責任のある役割を持っている方なので、自分の柔らかいところっていうのを出せていないんですよね。また出す必要のないお仕事なのかもしれません。プライベートな面でこの方の柔らかさっていうところを出していけるような時間を作ってあげるとすごくいいのかなというふうにも思います。ではこのターコイズから今回はガイドブックを使ってメッセージをそのままお伝えします。ターコイズは健康を最優先にする。自分の健康をきちんと管理しましょう。最初に自分の体が今何を必要としているのか見極めてください。これは人によって異なるので、どんなことをすれば最高の気分になるのかよく考えてみましょう。健やかになるために小さなことでもいいので何か始めてみましょう。例えばいつもよりも15分早くベッドに行く、オンラインでヨガのプログラムに参加する、瞑想のアプリをダウンロードする、散歩に行く、ジムでワークアウトするといったことです。あなたが心身ともに健康になれるものなら何を選んでも構いません。それを日課にしましょう。日々の小さな積み重ねが驚くような結果を生むのです。あなたは自分の健康を第一に考えていますか？健康面で気をつけるべきことは何ですか？ということで、心身ともに健康でいましょうということで、今出てきたワードの中に、例えばですね、オンラインのヨガを始めるとか、アプリをダウンロードするとか、ジムに行く、散歩に行くというようなことが入ってきたんですね。そのアクションの中でお相手と共有できることありませんか？健康について何か語り合うようなこととか取り入れていくことってありますか？体を動かすこと
ボディメイク、体作りをしているとか、健康に気を使っているとか、なんかね、そういう心身のワードでお相手とつながるようなことがあるかもしれません。この方が例えばジムに通っていたりとかするのかもしれませんね。何かね、外で賑やかにするっていうよりは、中にこもって何か育んでいく、作っているような感じがするので、ジムに行って体を作り上げているのかもしれないし、そのあたりも聞いてみてください。もしなんか合致するようなことがあれば、この方にその知識を尋ねていくっていうのもいいと思います。今回ね、この4番の方は、このお相手とプライベートの中に持っていくまでのアプローチ法っていうのにフォーカスを当ててみていきました。お受け取りいただけるところがあればお受け取りください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。